皆様こんばんは、モノコチャンネルです。ここで緊急ニュース速報です。こちらの動画で紹介いたしました、ツールドフランスの大事故を引き起こした女性、フランスの裁判所は10日、15万4000円の罰金を科したとの速報が入ってまいりました。これを受けて、ツールドフランスのディレクターは、テレビに映るためではなく、選手を見に来たことを忘れないでほしい、と語っております。刑罰が軽すぎる気が。ということで、今回は、インターネット上で話題になった心霊映像を5つ、ご紹介いたします。それでは見ていきましょう。夜、外で何か物音がしたら、あなたならどうしますか？その時あなたが一人だったら、きっと、外に出て様子を見ようなどとは思わないでしょう。しかし、これからご紹介する映像の撮影者は、外で鳴る不気味な物音を確認するため、調べに行ってしまいます。この後恐ろしい体験をするとも知らずに。この映像は、パラノーマルビデオ氏が、インスタグラムに投稿したものです。場所は、農場でしょうか。門を開けて敷地内へ入っていくと、トラックや汚れた白い建物が見えます。周りを見ていると、うなり声のような、何かがきしむような奇妙な音が聞こえてきました。撮影者は、カメラを音の鳴る、白い建物の方へ向けるのですが、お分かりいただけただろうか。なんと、屋根の上から、不気味な人影らしきものが姿を現しました。ほんの一瞬でしたが、顔色が悪く、真っ白に光る目と異様な雰囲気から考えるに、普通の人が現れたということは考えにくいでしょう。あまりの恐怖に、撮影者たちはその場から逃げ出してしまい、不気味な人影の正体はわからぬまま、映像は終了してしまいます。現在もこの映像に関しての情報は、一切不明である。皆様は、アリスプロジェクト所属の、アリス10番、というアイドルグループをご存知でしょうか？次にご紹介する映像は、彼女らが YouTube に投稿した、東京ハレンチ天国、というボカロ曲の、踊ってみた動画なのですが、こちらの映像内に、にわかには信じがたい、不気味なものが記録されてしまったのです。はじめはどこにも異常はなく、曲に合わせて踊っている様子だけが映されているのですが、少し早送りしましょう。画面中央の上部にご注目ください。いかがでしょうか。画面上部、彼女らの背後から、長い髪の毛がゆっくりと垂れ下がってきました。そして一瞬、こちらを睨むような仕草を見せ、またゆっくりと上に戻っていきました。この映像はアンビリーバボーでも紹介され、検証もされましたが、髪の毛の主がいた、と思われる場所は、人が隠れるのが難しい構造になっていました。撮影場所である彼女たちの事務所では、今までにもドアが勝手に開閉したり、誰もいないはずの場所から奇妙な物音がするなどの、不思議な現象が起こっているそうです。
お札が貼ってある部屋もあり、お祓いをしたこともあるのだとか。この長い髪の毛の主は一体、誰なのでしょうか。次にご紹介する映像は、マノラン・ジャンバダウリア氏によって YouTube へ投稿されたものです。インドのカラヤ B ブロック公園という場所で撮影され、そこには説明のつかないような、奇妙な現象が収められていました。それではご覧ください。左側のブランコが、今まで誰かが乗っていたかのように激しく揺れています。乗っていた人物は見当たらないので、撮影者がふざけて揺らしたのでしょうか。そのままだんだん揺れが収まっていきます。しかし止まりそうになったその直後。なんと揺れの勢いが収まりかけていたブランコが突然、何かに引っ張られたかのように再び激しく揺れ始めたのです。誰かが乗っているというよりは、手でめちゃくちゃに押しているような、そんな説明のつかない状況が映し出されているのです。風でしょうか?しかし画面右側のブランコは揺れていません。撮影者はしばらく立ち尽くしていましたが、我に返ったようにその場を立ち去りました。透明な糸を使ったフェイクだ、という意見もありますが、どうなのでしょうか。一人でに動き出すブランコ。明るい時間の公園であるにもかかわらず、人の気配がないのには、やっぱり何か理由があるのかもしれませんね。次にご紹介する映像は、インドのチェン内にある、とある寺院の監視カメラに収められた不思議な現象です。この寺院には、シルディ・サイババという人物が祀られています。サイババとは、ヒンドゥー教徒によって、シバやカビールの生まれ変わりであると信じられており、真の霊性の師として広く信仰されています。そんなサイババの周りで、様々な怪奇現象が起こります。サイババの像にかけてあるお供えの花輪が一人でに動き、向かって左側が落ちてしまいます。しばらくすると、ゆっくりともう片側も落ちてしまいました。誰も触っていませんし、風が吹いた様子もありません。こちらも初代サイババの像です。信者によって白いサイババ像に水がかけられます。眠たげな、穏やかな表情のサイババ像ですが、少しすると。なんと、穏やかな表情だったサイババの目が、突然カッと見開いたのです。ババ!周りで驚いている声が聞こえます。サイババは、インドで多くの人々にスピリチュアルリーダーとして、崇められている側面もありますので、この数々の不可思議な現象は、恐ろしいことではなく、奇跡として捉えられているのかもしれません。サイババの周りで起こる不可解な現象の正体は果たして、霊性の死によって引き起こされた奇跡の出来事だったのでしょうか。次の映像は、レノロイ・カンギ氏によって、TikTok へ投稿されたものです。投稿者が家の前を撮影していると、画面奥から黒っぽい服を着た人物が、ゆっくりと歩いてきました。
かがでしょうか。皆様は違和感に気がつきましたか。なんと、この人物には首から上がありません。この首なしの人物は、何事もなくそのまま歩き続けます。見る限りでは、頭部を隠してしまうようなものは見当たりません。頭の部分だけ写りが悪いというわけでもないようです。以前当チャンネルで、この映像と同じように首のない人間を写した映像を紹介した際に、障害や病気で首が大きく曲がっている人なのではないか、というコメントが多く寄せられましたが、今回は正面からの映像なのでその可能性は低いと思われます。映像に映る人物の正体は一体何だったのでしょうか。今回は以上です。いかがでしたでしょうか。このチャンネルでは皆様が気になるような様々な話題をまとめて配信していますので、ぜひ高評価、チャンネル登録をお願いいたします。